コスド橋は、新潟県新潟市の信濃川に架かる、新潟県道41号白根安田線の道路橋梁。左岸側の南区と石と、右岸側の秋葉区コスドとの間を結ぶ。1963年春工の現橋梁は、トラス橋。片側一車線で、下流側に歩道橋を併設している。東京梁の下流側には、国道百六十号の薄水橋が、 上流側には、新潟県道55号新潟五線和瀬線の小瀬橋が加強されている。東京領は堤防より低い位置にあり、豪雨の際に通行の支障となることなどから、今後掛け替えが行われる予定。1903年10月、目標として加強された。しかし洪水などで1914年8月。 1926年7月と計2度の流出の浮き目にあっている。現橋梁は後期4年約1億3000万円の工費を投じて建設され、1963年12月に竣工した。西詰めは砥石交差点から河川敷を経由して橋梁部に至り、東詰めは堤防上に面し、コスドの中心部に直接至る構造となっているが、このうち、 左岸側の取付部は、品野川の堤防改修事業の進捗に伴い、2008年5月14日に堤防と河川敷をクランク上に走破する構造に改修された。ありがとうございます。